今日もですねいつものどかな荒川の土手に来てます。で今日はですね以前に、アップした動画で、ヘッドレストホルダーを自作したよっていうことで、皆さんにご覧いただいていると思いますけれども、それの寸法についてちょっと教えてほしいんだっていう質問がいくつかありましたんで、そこら辺ちょっと解説していきたいと思います。で、木材自体はですね、普通のホームセンターで売ってるような木材ですので、どなたでも入手できるものだと思います。でこれだいたい3センチ角30ミリですね、3センチ角の角材を使ってます。で、この木材の横幅、こちらはですね45センチぐらいですね。でそれに対してボディに固定している寸法が27センチ5ミリで、このボディに固定している穴の位置ですねは、こちらからいくと大体9センチぐらいのところに1個開けて、で27センチ5ミリ開けてここに穴を開けたという感じになっています。でこの穴のサイズ、これは確か M6 だったと思うんですけれども、ボルトのサイズ M6 だと思うので6ミリよりちょっと大きい8ミリのドリルで穴を開けていると思います。で、これ製作する時にこの固定しているボルトの頭をこの木材の面より飛び立たせたくなかったんで、さらに大きい切りで、穴を開けてこのボルトの頭を潜らせるようにしようとしましたけど、ちょっと目見当でやっちゃったんでちょっと結果的には飛び出ちゃってますね。で実際に、ヘッドレストを刺す位置の寸法です。ヘッドレストのシャフトの間隔は、12センチありますですね。12センチありますんで12センチ間隔の穴を2セット作っているというような考え方になります。でその位置ですけれども、端からいくとだいたい 2.5 センチぐらいの箇所に1個目、そこから12センチ開けて2個目ということで1つヘッドレスト1つ分ですね。でそこからさらに7センチぐらいの間隔を開けて2つ目のヘッドレストの穴を開けてます。でこれももちろん12センチの間隔で開けてます。穴の大きさは直径13ミリの切りで開けてます。でこの位置関係なんですけれども、ボディに固定している位置とヘッドレストが刺さる位置っていうのが微妙に干渉しないような配置でやっていただければ、それはあとはどこでも大丈夫かなというふうに思うんですけれども、そこら辺気をつけていただいた方がいいと思います。この穴の位置がねこういうところと合っちゃうとボルトを入れたけれども入らないみたいなことになっちゃうんで、それだけずれるような位置でやってもらえればいいのかなというふうに思います。そこら辺とあと実際内装がですね、ここがちょっと斜めになってたりこう飛び出てたりするんで、で結果的にですねヘッドレストのシャフトが刺さって下まで降りる途中にこういうところに当たっちゃうと、傷になったりとかですね、中途半端な位置で止まっちゃったりするんで、それを避ける位置も、気にしておいた方がいいのかなというふうに思います。ですので本来的にはもうちょっとこっち側にずらしてもよかったのかもしれないですね。例えばこっちの穴と別の穴を使うとかいう作り方もあるかもしれません。ただ私もなんとなく目見当で測りつつメジャー当ててみたいな形で作ったんで、結果はこんな感じになりました。基本的なことを外さなければですね、力がそんなにかかるところでもないですし、危なくないような作業をしていただければ問題ないかなというふうに思います。でジムニーってこういう自作じゃないですけどね、安全な範囲でいろんな自分なりのカスタムみたいなことができる車なんで、とっても楽しいですよね。なんで、ぜひご視聴いただいている皆さんもこういったヘッドレストのホルダーに限らず、いろんなものをチャレンジしてみると面白いかもしれません。では今回もご視聴ありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録もよろしくお願いいたします。こんにちは、ライフゴーゾーンです。今回はちょっとですね、アピオさんの、ペダルのセットをちょっと購入してみました。AT なんで、アクセルとブレーキ、それから、フットレストで、シルバーで、
のアルミの素材の仕上がりでとっても質感も高くてですね、かっこいいなっていう感じなんですけれども、ちょっと自分のジムニーシエラの雰囲気とはちょっと違うかなと思ったんで、ちょっと簡単ではないんですけど加工をしてみようかなというふうに思ってます。で加工自体が自分自身ではできないんで、ちょっと業者さんにお願いしようかなというふうに思ってます。それでですね、今も届きました。加工がね仕上がってますね。どんな感じですかね。何の加工をしてもらったかというとですね、アルミ製のペダルのセットの、シルバー、見た目がアルミの地肌の色だったんですけれども、それをアルマイトの加工をお願いしてきました。黒アルマイト、艶消しの黒でアルマイトですね。めっちゃかっこいいなこれ。ちょっとね近くに寄った絵を見てみましょうかね。で、加工していただいた業者さんの方にちょっと伺ったらですね、もともとクリアアルマイトっていう処理がされていて、でそれを一旦剥がす作業をして、でその後どうしても、肌が多少荒れてるというか、クリアアルマイト用の肌になってるというかいうような状況だったらしいので、サンドブラストで表面を慣らしてもらって、それで、最終的にこの黒いアルマイトの加工をしていただいたという感じみたいです。すごい綺麗ですね。なんかシルバーのも全然かっこいいんですけど、トーンを落としたというか目立たない感じにしたいなと思って、艶消しの黒、普通の黒アルマイト、ちょっと光沢がある黒アルマイトにするか艶消しか迷ったんですけど、艶消し黒のアルマイトでやってみました。なんかこれ質感が増したような雰囲気さえ出てくるな。かっこいいなこれ。じゃあちょっと早速取り付けてみましょう。はい、ということで今さっき取り付けが終わって、で、ちょっと買い物がてら外を出て、ちょっと運転してみて、結論から言うととっても取り付けてよかったかなというふうに思ってます。特にフットレストですね。もともと純正でもフットレストついてるんですけども、ちょっと角に足の裏の半分ぐらいをかけてるようなぐらいのフィーリングでしかなかったんですけども、とても幅が広いんで、しっかりとフットレストに足かけてるなっていう感触を得られるような状態でした。あとアクセルペダル、ブレーキペダル、もともと挟み込むような構造のものってあまり好きではなかったんですけど、今回アピオさんのものとってもよく設計されててですね、しっかりがっちり固定されるように、設計されているので、取り付けて、運転してみても全く不安がないというか、むしろがっちりブレーキを踏める、がっちりアクセルを踏めるっていうような、ちょっとフィーリングが良くなったかなというような感じがしました。取り付けに関しては、アクセルペダルの右側のところがちょっと狭いんでちょっと手間取りましたけど、トータルでいくと多分全部3枚取り付けて30分前後ぐらいでしょうかね。別に難しいものではないので、興味のある方はチャレンジしてみてもいいかもしれません。あと色の方はですね、あくまでも好みなんで、シルバーも全然かっこいいですし、今回私みたいに、何か手を加えることもありなのかなというふうに思います。ただ靴で踏んづけるとこなんで、当然そのうち色も落ちてきちゃう、削れちゃうと思いますんでね、そこら辺は味みたいな感じで楽しもうかなというふうに思ってます。もしアピオさんのペダルセット興味があってどうしようかなと思っている方はおすすめですね。とってもいい、作りもとっても良かったですし、いい製品なのかなというふうに思いましたんで、ぜひ取り付けも含めてチャレンジしてみてもいいかもしれません。今回みたいにですね、またジムニーのことだったりとか、あとまたいろいろ収束したらですね、登山だったりとか、
また天の川とか撮影しに行きたいと思ってますので、綺麗な景色がですね撮れたら、ご紹介していきたいなというふうに思ってますので、今後ともよろしくお願いいたします。
has changed since we last spoke. Life's been good to you, and I see that you're with someone new. Maybe you are better off now that you're with him. But when I see your face, I can't stop myself from spiraling. Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. 'Cause I can focus when you are around. But I will try my best to carry on without you like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you like you've done. But I'm not over you. I'm not over you. I'm not over you. Yeah, my heart belongs to you. I'm not over you. Trying to see it your way, to figure out why you left. I know that I have done some things I do regret. I don't blame you for I wanted to escape for a while.こんにちは、ライフゴーゾーンです。いつもご視聴ありがとうございます。で、今回の動画は iPad のホルダーを自作したっていうような動画になります。で、実はこの iPad のホルダー自体はですね、もう今年の春ぐらいに自作してたんですけども、なんとなく動画にしてなかったんで、今回、ご紹介したいというふうに思います。で、普段結構スマートフォンとかでこう地図を見るときってもう Google マップで慣れちゃってると思うんですよね。で、一方もともと車についてるナビってなかなかこう使い勝手というか使用感が馴染まないというか使いにくいというかいうような風に感じてたんで、であればこう iPad でこう Google マップ使えるようにできればいいかなというふうに思いましたので作ってみました。で、どんな風にこう設置したかというと、ちょっと見ていただく。これ撮りますね。よいしょ。もともとこうナビがあるところにこの iPad の普通のケースを取り付けたような感じになります。ただ取り付けただけだとこうもう本当はもっとこういう大きさなんですけれども、この位置に合わせてカットして、一応撮った時にモニターも見れるようにしてここもくり抜きました。カットしました。で、このケース自体はこういう硬い素材のものですね。ちょっと削れちゃってるんですけども、硬い素材のものを使ってます。ただたまたま買ったやつがですね、ちょっとこのケースを固定するところがゴムっぽくなってるんで、ちょうど良かったかなという感じですね。購入したもののリンクを概要欄に貼っておきますので、ご参考にしていただければと思います。で、 iPad は当然電源が、バッテリーで充電してあるんですけれども、マップとかで常にこう表示して使ってると結構すぐバッテリー減ってしまうので、電源を取りたいというふうに思いました。で、電源どうやって取ってるかというと、これがそうなんですね。で、この配線はどこから来てるかというと、ここの中ですねを通って、この中を通ってちょうどこのナビの裏側を通して、で、実はよいしょ、見えますかね。ここのシガーソケットのところから、USB のこのなんていうんですか、ソケット用のやつを使って、給電するようにしました。ちょっとホコリがついてますけどね、しました。本当はですね、この元の電源からこの USB の電源取りたいなというふうには思ったんですけれども、そこまでする必要ないかなっていうのと、戻す時にちょっと手間になるなっていうんで、すぐ外せるような状態にしてあります。で、もともとナビから、iPhone をつなげられるようなで、こう iPhone の音楽を聴くことができるようなで、給電もしてる配線があるんですけれども、どうもね、その配線っていうのが音声が遅延するんですよね。どういうわけかちょっと遅れるので、なので、本当は有線でつないで音を出したいなと思ったんですけども、それを諦めて、
カーオーディオと iPad は Bluetooth で接続してますね。で何がいいってですね、やっぱ iPad をつけられるとやっぱ画面が大きいんで、私みたいにですねちょっと老眼の人間にはですね大変便利ですね。でもちろんちゃんと固定してあるんで手持ちでやるようなことにはなりませんので、安全かなというふうに思いますね。たまたま本当にサイズ感がぴったりなんですよね。これ iPad Pro のもうずいぶん前のモデルですけど iPad Pro の小さい方のやつですね。 iPad mini ではないですけどね、 iPad Pro の小さい方、確か11インチぐらい 10インチぐらいですかね。大きいのは12インチとかあったかと思うんですけども、小さい方ですね。これを固定できるようにしました。めちゃくちゃ便利ですよね。これピュッと開けるとで、マップが、場所がどこだか分かっちゃいますけど結構便利ですね。やっちゃいけないのはやっぱり運転中に映像を見たりとかついついしたくなっちゃいますけども、それはしないようにしてます。ちなみになんですけど、オーディオ周りの話で言うと、今は使ってないんでもうあんまり意味ないんですけど、純正のナビの音声のコントロール用のマイクが結構このステアリングコラムの上にポチッとついてると思うんですね。多分ディーラーで取り付けてるんだと思うんですけども、なんとなくこういうところに物があるのが嫌なので、実はマイクをここですね、ちょっと見えないかな、そうここに移設してあります。で配線をちゃんと固定できるようにして、移設してあります。全く使ったことないんでなくてもいいんですけど、一応、機能として使えるようにだけはしておきたいと思ったんでこのようにしてあります。で見ていただけると分かる通り、うちのジムニーシエラはですね、インテリアは、iPad はついてますけれども、それ以外はもう基本的に何もつけないようにしてます。なるべくシンプルにしたいなというふうに思ってますので、こんな感じで何にもついてない純正のまんまですね。でこのシフトのところの奥側のこの小物入れみたいになってるところですね、オートマだとこういうのがあるんだと思うんですけども、こういうところって結構ホコリが乗るんですよね。なので、ちょっと柄のついた生地をちょっと置いて、もうすぐ拭いたりできるようにしてあります。でこういうところも何にもないです。純正のまんま。あんまりね物をたくさん取り付けたりするのが好きではないので、ちなみにまた別の動画でもご紹介しますけれども、ここのこれはシートカバーのものになるんですけども、ここのポケット、運転席側にもついてますけれども、ここのポケットめっちゃくちゃ便利ですね。これがあるおかげで多分あんまりいろんなものをつけなくても小物入れとか困ってないというか、物を置いたりとかするのに困ってない感じですね。でどっちにしても運転中はスマートフォン見ませんので、こういう感じでもう置きっぱなし入れっぱなしにしてますね。でなのであんまりご参考になるものは少ないと思うんですけども、こんな感じのインテリアですね。今回は iPad ホルダーを取り付けたよっていうお話と、あと簡単にインテリアのお話をさせていただきました。ということで今回もご視聴ありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録、それからいいねボタンよろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。But it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed. We're the same, and we skip the small talk. 'Cause you know me, yeah, you know me like nobody else.
you call? Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me? Can you feel me? Can you feel me? Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years こんにちは、ライフ構造です。いつもご視聴ありがとうございます。で、今日の動画なんですけれども、ジムニーの内装の一部をちょっと外してきて、こんな感じですね。これシートヒーターのスイッチですね。をちょっと外してきて、この椅子でいろいろちょっと寸法を測ったりしてます。で、何をやろうとしてるかというと、ちょっと言葉で表現するのが難しいんですけども、ちょっと売ってる部品を買ってきて交換したりとかつけたりとかっていうのではちょっと実現できなさそうなんですが、ちょっとシンプルなね内装を作りたいなというふうに思ってるので、そのための下準備ですね。下準備って言ってもできるかどうか、実現できるかどうか分かんないんですけど、なんか形にできればなっていうところでの今準備段階です。なかなかちょっと口で表現するには難しいスタイルというかシンプルな形なので、ちょっと表現ご案内できなくて申し訳ないんですけども、ちょっとなんか内装を、自分の好みの形にしたいなというふうに思ってます。もし目処が立ったらどんどん動画でご案内していきたいと思いますので、よろしければお楽しみにお待ちいただければと思います。それで何よりもこのチャンネルは2年ぐらい前にジムニーシエラが納車されて、そこから、少しずつ、ジムニーシエラを取り巻く遊びだったりとか登山だったりとか、もちろんカスタムだったりとか、いうような内容をアップしているチャンネルではあるんですけれども、本当にありがたいことに、チャンネル登録者数が1000人を超えることができました。本当にありがとうございます。こちらのチャンネルの動画はなんて言うんでしょうか、すごく分かりやすいとか楽しいとか面白いとかっていう動画では全然ないんですけれども、その上ちょっと私の趣味性が強いというか、もしかしたら個性が強い動画になってしまってるかもしれないんですが、こうして登録いただいてですね、少しずつでもご覧いただいて、再生していただいているということで、ちょっとずつ積み上がった結果かなというふうに思っています。これは別に私がどう動画作ってるからとかっていうんじゃなくて、皆様が本当に、ご覧いただいてチャンネル登録していただいてという結果ですので、本当に素直に感謝できる内容かなというふうに思ってます。本当にありがとうございます。今後もですね、こういったカスタムだったりとか、もちろんみんな大好きなジムニーシエラに乗って、どこか、キャンプだったり、私の場合はちょっとしたソロキャンプだったりとか、別にすごいものではないですけれども登山してみたりとか、いろんなジムニーシエラ、車を中心にしたライフスタイルみたいなものを、ご案内できればなというふうに思ってます。その中でこういったカスタムとかももちろん好きなのでご紹介していきたいというふうに思っておりますので、今後ともどうぞよろしくお願いいたします。ということでご視聴ありがとうございます。もしこの動画がよろしければいいねボタン、それから、さらにやっぱり私も大きなチャンネルにしていきたいと思っておりますので、よろしければまだご登録いただいてない方はチャンネル登録をぜひよろしくお願いいたします。では最後までご視聴ありがとうございます。
また次の動画でお会いしましょう。こんにちは、ライフゴーズオンです。いつもご視聴ありがとうございます。で、今回の動画なんですけど、以前ちょっと前の動画で内装をちょっと手を加えたい、ちょっとシンプルな自分なりのスタイルにカスタムしたいっていうお話させてもらったと思うんですけども、それをちょっとやっていこうというふうに思います。で、どんなものなのっていうことなんですけど、簡単に言うと、このジムに乗ってらっしゃる方はよく目にしているものだと思うんですけど、センタートンネルのところにここにサイドブレーキのレバーがついていて、カップホルダーになってて、シートヒーターのスイッチがあるところですね。これを外してしまおうっていうアイディアです。で、なんでそんなことすんのっていう感じなんですけど、古い車ってこのセンタートンネルのところ、全部が全部じゃないですし、特に古い車、高級車なんかはもう当時昔からいろんなものついてましたけど、庶民的な車だったりとか、仕事で使うような、トラックだったりとかいうような車ってトンネルのところって何にもなくて、操作に必要なレバー、サイドブレーキだったりとか、マニュアルであればシフトレバーがあったりとかいうような感じなだけで、あの辺りって結構すっきりしてたっていうか、鉄板がむき出しのものもあっただろうし、カーペットが1枚2枚引いてあるような感じだったりとかすると思うんですけど、あの感じをちょっと出したいなと思って、今回これを取り外して、ちょっとこの辺をすっきりさせたいな、センタートンネルのあたりをちょっとすっきりさせたいなっていうカスタムになります。本当ね、もう誰がこんなのやりたいんだって感じなんですけど、私はやっぱ古い、車が比較的好きなもんで、そこら辺のテイストをもうちょっと取り入れたいなっていうような、アイディアになります。で、必要なのはまずこれを取り外すと、このシートヒーターのスイッチが、どこに置けばいいんだろうって話になっちゃうと思うんですね。移設しなきゃならないっていうことになります。で、移設するには配線を伸ばして延長させて、ちょっと思うところに取り付ける必要があるかなっていうところですね。で、あともう一つはこれを外したところをどうやってカバーするかっていう感じだと思うんですね。で、汎用のちょっとカーペットみたいなもので、派手じゃないすごく地味な色のものがあったんで、それを今仕入れをしているとこです。で、一番というか課題はいくつもあるんですけど、一つの課題はサイドブレーキ、これ外しちゃうとサイドブレーキのレバーがむき出しになっちゃうんですよね。鉄のレバーがむき出しになっちゃうんで、そこをどうやってカバーしようかなっていうことと、あとこれの収まってるちょうどね、ここら辺にあると思うんですけど、ここら辺に当たるのかな、こっちか、この辺に当たると思うんですけど、ボディ側に黒いですね、細長い、多分センサーか何かだと思うんですけど、あるんですよね。で、それを動かしていいのかどうかっていうことと、動かせない場合にどうやってやろうかなっていうところが2つ目、これは課題ですね。で、もしそれなんだか知ってる方いらしたら教えていただければなって感じなんです。今私が調べてる感じだと、
スマートキーの受信部分なのかなってちょっと思ってるんですけど、ただねちょっと分かんないです。オムロンって書いてあるコネクタで刺さってて、これぐらいの黒い四角いやつで配線がね2本だったかな、刺さってるものなんですよ。後でちょっと写真をどっかに貼っておきますね。これが何なのかなっていうのがあるので、それが分かればもうすんなりスムーズに作業は進められるかなっていうところ。あと3つ目、そうこれを固定しているボディ側から爪が出てるんですね。ここの穴にちょうどクリップを留めるのがボディ側からこういう感じで出てるんですよね。これがなんかカーペットとかかぶせても突起として出ちゃうんで、そこをどう処理しようかなっていうのが今ちょっと考えあぐねてるとこですね。可能であればその黒い2番目の問題って言ってた黒いオムロンのセンサーを何かその突起の間に入れてちょっとなんかカバーして処理できるかなとか、ちょっといろいろ考えてるところなんですけども、そんな感じでこれを外して、一部ですけどすっきりした内装を手に入れたいという感じで今やってます。じゃあまずですね、このシートヒーターのスイッチを移設するための延長の、配線を作っていきたいと思います。Why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you call? Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me? Can you feel me? Can you feel me? Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you call? Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me? Can you feel me?
ということで延長の配線が出来上がりました。こんな感じですね。で片方にこれがついて、でこれがもう片方が車両側の方に行って、もともとあったところから違う場所に移せますよっていう感じになってます。多分うまくいくと思いますなのでちょっと次はそうですね、サイドブレーキのカバー周りとそのセンサーの周りがこうどういう処理ができるかっていうのをちょっと探りながら作業していきたいと思います。では今回も最後までご視聴ありがとうございます。もしこの動画面白いかどうかわからないですけれども、次の動画見てやろうかなと思っていただけた方はいいねボタンと、あとチャンネル登録もぜひよろしくお願いいたします。では最後までご視聴ありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。I remember meeting you in a dream, thinking that's the love of my life. Most handsome man I'd ever seen. I said, you must be the love of my life. Hold on now. She's putting all our cards down on the table, knowing there's no way that she'll be able to win this one. But she's somebody else in the making. First, she's just gotta stop all the faking, and she'll be there. But she's wondering if it's gonna feel like this forever. Wondering if it's gonna feel like this whenever she leaves her safe space. She leaves her safe space. Wondering if it is forever, or is there some place that will make her feel better? Make her feel better. Then that's where she'll go. That's where she'll go. Somebody said, don't be afraid of loving yourself, 'cause that is all you got in the end. You got in the end. But she's wondering if it's gonna feel like this forever. Wondering if it's gonna feel like this whenever she leaves her safe space. She leaves her safe space. Wondering if it is forever, or is there some place that will make her feel better? Make her feel better. Then that's where she'll go. That's where she'll go. I'm getting tired of myself, 'cause I don't know what I want, but I'm not out here on my own. Wondering if it is forever, or is there some place that'll make her feel better? Make her feel better. And that's where she'll go. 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 Talking to myself 'cause I don't know what I want. Yeah, I'm talking to myself like someone's gonna whisper. I'm getting tired of myself 'cause I don't know what I want, but
こんにちは、ライフゴーゾーンです。いつもご視聴ありがとうございます。で、今回は、作業を先にご覧いただいた形になりまして、でちょっとご説明をさせていただく前に、前回の動画で、これぐらいのオムロンって書いてある黒い四角いのなんだろうってご存知の方いらしたら教えていただけませんかということでお声掛けさせていただいたところ、コメントでたくさんの方に教えていただいて、スマートキー関係のやつだよっていうことで、また移設されている方の動画をリンクをご紹介いただいたりとか、それで本当に参考になって今回の作業ができたっていう経緯がありまして、本当にありがたかったです。ありがとうございます。本当今回の作業、あれが分かってないとちょっとできなかったんで、本当に助かりました。ありがとうございます。で、今回の作業はですね、まずシートヒーターを移設するための、穴を開けたりとか、あとそもそもかぶせるカーペットを切り出したりとかいう形の作業で、あと実際原車に合わせて微調整したっていう形になってます。で、動画にはしてないんですけども、カーペットを切り出す型紙、これちょっと汚いんですけど、これ段ボールで作ったんですけどね、これ実はバージョン 3.0 です。これバージョン 1.0 で 2.0 です。結構ね、何回も作り直して、それでようやっと形になったものを使ってカーペット切り出しました。これも実はまだちょっとマーキングしてあるんですけど、微調整が必要なんですね。やっぱトンネルってまっすぐじゃないんで、ちょっと微妙にしぼまってたりとかするんで、そこら辺をうまく合わせなきゃいけないんで、ちょっと調整が必要なのと、あと動画の中でもちょっと入ってますけれども、こういうなんていうんですか、静音材というかを使って、音のことっていうよりもやっぱり微妙に合わないところがどうしても出てきちゃうんで、これを緩衝材代わりにちょっと使って、形にしていければなっていう感じです。あとやっぱり配線があってコネクターがあってとかっていう感じなんで、平らに丸くするにはこういうのを空間に埋めていかないと綺麗にならないんで、そこら辺も含めてちょっとこれ使いました。これですね、 Amazon で買ったものです。で、形にしていければという感じです。で、実は前回の動画で、サイドブレーキ周りのところの処理とセンサーの処理っていう風にお話しさせてもらったと思うんですけど、サイドブレーキ周りのちょっとブーツ関係がですね、まだちょっと入ってきてないというか、届いてないもんなんで、先にカーペットの作業をしちゃいました。ちょっと予告とずれちゃったんで申し訳なかったと思います。で、さっき使ったカーペット、これ実際車に当てたら、このままでもいいかなって一瞬思ったんですけど、端末がですね、どうしてもほつれてきちゃったりとか、あと切りっぱなしっていうのもね、ちょっとかっこ悪いかなっていうふうに思ったんで、カーペットの端末の処理をなんかしていかないといけないかなっていうふうに思ってて、それはもう準備できたのでやっていきたいと思います。これはね、結構大変というか手間というか、もうぶっちゃけ手縫いでやるしかないんで、その処理をしていこうというふうに思います。それができて、あとサイドブレーキのブーツが届けば多分もう完成すると思います。で、サイドブレーキのブーツが一応今週来るっていうような話は聞いてるので、なんとか今週中に間に合わせられればなっていうふうに思ってます。そのとこですかね。多分次の動画で完成できると思いますので、それまでよろしければお待ちいただければと思います。ということで、最後までご視聴ありがとうございます。もしこの動画良ければいいねボタン、それからぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。
for safekeeping. Don't ever let nobody be the reason you throw it out. Stop caring about it. Don't let your head get in the way. Can't be defined by your mistakes. You know you try and you try really hard, but sometimes you fall. Yeah, sometimes you fall. こんにちは、ライフゴーゾーンです。いつもご視聴ありがとうございます。で、シャープ2まで作った、センターコンソールレス化なんですけども、今回で一応無事終わりました。まあかなりマニアックというか、好みが分かれるようなカスタムなんで、まあ参考にしていただける方がいらっしゃるかどうかわからないんですが、まあちょっと私ああいうスタイルが好きなんで、以前の動画のコメントでもありましたけど、もう大昔ですけど、マツダがですね、M2 というまあちょっと特殊なブランドを作って M21001 っていう車を出したことがあったんですね。でその車私も以前乗ってたんですけども、センターコンソールがやっぱりなくて、こうカーペットが敷いてあってですね、すごいシンプルなスタイルになっていて、多分ねその刷り込みが私もあるんだと思うんですけど、ああいうこう何もないそっけない感じのスタイルがすごい好きなんで、今回やってみました。スポーツカーじゃないんでね、どっちかっていうとこう働く車的な、ニュアンスでですね、こうもうシンプルな、形を作ってみたんですけども、いかがですかね。今回使った部品っていうのは特殊なものは全然なくって、シートヒーターのスイッチの移設は、サイトで売ってるカプラーと端子と配線を使ってますし、あとカーペット自体も Amazon で普通に売ってるやつです。あとカーペット敷く中にちょっと詰め物した、ニードルフェルトですかね、あれも普通によくこうカーオーディオなんかをこうセットされる時にこう静音させるためのニードルフェルト箱に入ってるの売ってると思うんですけども、なんとか計画っていうやつですね。あれをそのまま使ってますんで特殊なもんじゃないですね。で強いて1個購入しにくいというか、どこで買ったらいいんだろうっていうのがあったのが、サイドブレーキのレバーで使ったこうブーツです。蛇腹のブーツ。あれは実はですね、お気づきの方ももういらっしゃると思うんですけど、あれ実は、JB64、JB74 のマニュアル、トランスミッション車のシフトのブーツです。でシフトブーツを一回ディーラーに注文しに行ったんですけども、私の車オートマなんで、オートマの車体番号だと検索できませんねなんていう感じで、手よく断られてしまったもんなんで、ちょっと足を伸ばしてスズキの部品販売やってるところがもちろんスズキオフィシャルのところですけれども、あるもんなんで、そこに行ってでちょっとパーツリストを見させてもらって、これとこれっていうことで注文したのが蛇腹のブーツですね。サイドブレーキに使ったあれぐらいですかね、購入にちょっと、手間取ったものは。それ以外は普通に、Amazon だったりとか、専門ですけどもサイトで売ってるようなものなので、特別こう難しい買い物が難しいものはないかなっていう感じなんですけども、あとはねこの手の手作りカスタムなんで、今回は私がやりましたけども、人それぞれで、どういう、形でやるかと、どういう方法でやるかとか、いろいろあると思うんですけども、そこら辺を過去の動画もご覧いただきながら、もしご参考されたいという方が多分相当いないと思うんですけども、いらっしゃったらちょっとご覧いただいてもいいのかなというふうに思います。でサイドブレーキに使用した、マニュアルトランスミッション用のシフトレバーの根元のシフトブーツですね。あれでいけるなってなるまではですね、結構蛇腹ブーツの旅に出てましてですね、一つなんかこれ Amazon で売ってるこうブーツなんですけども、これはですね多分アメ車とかに使うようなやつだと思うんですよね。
で最初これでいけるかなと思ったんですけど、ちょっとですねこう寸法が足りないのとまあ見ての通りここにちょっと穴があるんですけど、こう拡大してで、サイドブレーキのレバーがこうニョキッと出るようにすればいいかなと思ったんですけど、結構金属部分が出まくっちゃうっていう感じで、この寸法が足らないのとちょっと露出が大きすぎちゃうかなっていうんでこれは断念しました。今後何に使ったらいいか分かんないんですけど、で現行のジムニーのマニュアルトランスミッション用のシフトブーツが手に入らないかなってなってた時に、これですね、これは JB23 用のマニュアルトランスミッション用の、ブーツです。ジャバラブーツです。でこれをこんな感じで、使えればまあこうサイドブレーキのレバーが出て使えるかなっていうふうに思ったんですね。でただこれで最終的にやらなかったのはやっぱりもともとついてるトランスファーのレバーのブーツ、ちっちゃい方ですね、あれの形とこれがやっぱりね微妙に違うんですよね。これねすごく柔らかくて使い勝手がいいっていうか、ちょっとこの辺りは加工しちゃってるんですけども、結構使い勝手が良くていいかなと思ってたんですけど、やっぱね形が違うんですよね、どうしても。当たり前ですけどね。なので断念して結果現行のジムニーシエラのマニュアル用のシフトブーツにしました。でシフトブーツはシフトブーツでデザインはいいんですけども、あと寸法的にもバッチリサイドブレーキをカバーできるんですけど、ちょっとこの JB23 のよりも硬くてですね、サイドブレーキを下ろした段階で、これで言えばこういう状態になるわけなんですけども、この反発がですね結構強くてサイドブレーキがちょっと上がっちゃうんですよね。これどうしようかなみたいな感じだったんですけども、そこら辺はちょっとこう部分にこう避けないような加工をしながらカットを入れてちょっと逃げを作ってあげてそこに収めました。なのでシフトブーツっていうかサイドブレーキのブーツの加工部品の手配と加工で多分ね10日ぐらいかかっちゃいましたね。だからあれだけ唯一ちょっと部品の調達とかなんていうんですかね、ちょっとこう段取りに手間取ったやつでしたね。ということで最後までご視聴ありがとうございます。今後もですね今回のようなちょっと自分なりのカスタムみたいなものをもやっていきたいと思いますので、その都度それももちろん動画にしていきたいと思いますので、お楽しみにしていただければというふうに思います。ということでもしこの動画よろしければいいねボタン、それからぜひぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。ということでご視聴ありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。Your heart, keep it in your pocket for safekeeping. Don't ever let nobody be the reason you throw it out. You stop caring about it. Don't let your head get in the way. Can't be defined by your mistakes. こんにちは、ライフゴーゾーンです。いつもご視聴ありがとうございます。で、今回なんですけども、以前にご紹介したセンターコンソールレス化なんですけども、もうちょっと詳しくってお話があったんでちょっと撮ってみたいと思います。で見ていただけると分かる通り、この辺は普通っちゃ普通なんですよね。でこのサイドブレーキレバーのところがマニュアル用のシフトブーツがついていて、で後ろまではもう何もないっていう感じですね。こんな感じです。でカーペットのこのへりの部分なんですけど、ここは糸をちょっとこう巻き込むような加工して縁を一応取ってあります。
切りっぱなしでもよかったんですけど、そのまんまっていうのもねなんかちょっとだらしなくなっちゃいそうだったんで一応処理はしました。手作業なんでね結構大変でしたけどね。一応こんな仕上げになってますね。このトランスファーのブーツだったりとか、あとサイドブレーキのブーツは一番下の段のところでこう挟み込むような形で処理してありますね。こんな感じになってますね。であとシートヒーターのスイッチはそのままこっちに来て、ここですね、ここにあります。運転席側も同じ位置にあるんですけども、比較的こう見えないというか目立たない位置に移動できたかなっていう感じですね。使う時も別に届かないわけじゃないんで不便に感じることはないかなっていう。ただスイッチをこう目の前で見れるわけじゃないんで、そこら辺はちょっと使いにくいっていうふうに思う場合もあるかもしれないですけど、特に知ってれば問題ないかなっていう感じですね。こんな感じですね。でリアシートに続く感じ、すっきりさせられたかなっていうんで結構気に入ってますね。ということで今センターコンソールレス化したものをちょっと詳しくということでご覧いただきましたけども、いかがでしたでしょうか。基本的には前の動画でも言ってますけども、センターコンソールを外してでそこにある程度形に合わせてカーペットをカットしたもの、それをかぶせて、でそうですね、サイドブレーキのところをこうちょっとブーツかぶせたりとか、シートヒーターのスイッチを移設したりとかっていうのが主なポイントですかね。一個一個丁寧にやっていくとそんなに難しいことではないので、一度にね慌ててやろうと思うと私も多分できなかったろうし、一個一個確認しながらやっていくと、時間かけてやっていくとそんなに高度な技術が必要とかそういうものではないので大丈夫なのかなっていうふうに思いますので、もし、興味ある方いらしたらチャレンジしてみてはいかがでしょうか。ここら辺どうやったのとかいうこともコメント欄でコメントいただければできるだけ細かく回答したいと思いますので、ぜひコメントでご質問いただければと思います。ということで最後までご視聴ありがとうございます。もう年末ですよね。2021年もだいぶ押し迫ってきたところではあるんですけれども、あと1本か2本か何本か動画アップできればというふうに思っておりますので、楽しみにお待ちいただければなというふうに思います。それにはぜひですねチャンネル登録していただいて、ついでによければいいねボタンも押していただけるとありがたいです。ということでご視聴ありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。
watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling, just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling, just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you drive. Do you know I'm looking?
looking for some help just to find myself. Yeah, been losing my focus like 1,000 times before. Can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Oh, yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all been a waste of time. It's all been a waste of time. How could
just a minute. Been looking for some help just to find myself. Yeah. Been losing my focus like 1,000 times before. Can't take this anymore. Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Oh, yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. こんにちは、ライフゴーズオンです。いつもご視聴ありがとうございます。で、今回はですね、前回動画でアップした、ダッシュパネルですねの制作についてちょっと説明していきたいというふうに思います。で、制作の理由なんですけれども、2つほどありまして、1つ目はですね、純正のダッシュボードがあって、そこにナビがセットされている形状ですね。形状っていうのが、メーカーからすればすごく妥当性の高い設計デザインだし、安全性も確保できているし、とてもユーザーにとっても使いやすいものになっているのは間違いないことなんですけれども、個人的にはですね、ちょっと四角いのが唐突にありすぎるなっていうのが、購入当初から思っていたんですね。ただやっぱり使いやすいですし、私の場合特にタブレットを置けるようにしてたので余計に機能的だったりもするのでいいかなと思ってたんですけども、やっぱりちょっとごちゃついてるなっていう印象があったので、なんか手を加えたいな、何か形状を変更したいなっていうふうに思ってたっていうのがあります。で、2つ目にですね、さっき言った通り、iPad を置けるようにしてたので、使用しているとですね、ある日気づいたんですけどね、ほとんど iPad しか使ってないんですね。元々のナビの機能は、iPad から出力された音声をスピーカーで鳴らすだけっていう機能であって、中の例えばナビだったりとかは Google マップとか純正ナビマップだったりとか、あと音楽流すのも iPad から、ラジオを聞くっていうのも iPad に入れたラジコからっていうような格好だったもんなんで、事実上ですね、iOS とかいうタブレットとかああいうものがあれば、ナビ自体は音声だけ出力できれば、オーディオ自体は音声だけ出力できればいいのかなっていうふうに思ったっていうのが本当に大きなきっかけですね。で、いざですね、制作できるかなっていうことでちょっと形状を頭の中で検討しているときに、やっぱり一つ目は、フラットにスッキリさせたいっていうのがあったので、助手席の目の前の、ちょうどエアバッグがあるあたりですね。あのあたりの形状をずっと運転席の、メーター手前ぐらいまでそのままつなげられると、フラットでスムースで綺麗かなっていうふうに、思っていたので、それがどう実現できるかなということで形状を検討しました。それと、すっきりさせたいとはいえ、スマートフォンを置くぐらいのことは、したいなというふうに思っていたので、そこら辺もあったので、置ける位置は確保できそうかなっていうのも検討してみましたね。で、その2つを掛け合わせて、たまたま私が使用しているスマートフォンが、iPhone の12 Pro で、あれはマグセーフで充電できたりとか、あとカーマウントじゃないですけれども、磁石でくっつくことでマウントできたりするので、これはもしかしたらいけるかなっていうふうに思ったところですね。もちろん音源は Bluetooth で飛ばせばいいわけですし、いうのがあったんで、制作できるかなっていうところまで検討を進めていきました。で、決定打はですね、車外のオーディオとかでも、ステアリングの純正のスイッチ、ボリュームのアップダウンとか、トラックの、送りだったりとか、あとモードの選択ですね、もできるし、あとミュートも、活かすことができるっていうのが分かったので、それであればもうこれはいけるなというふうに思いましたね。
で制作の方法なんですけれども、実は当初はですね、3D CAD でモデリングして、で 3D プリンターで出力したものをあそこにこうはめて、使えるようにしようかなというふうに思っていたんですけれども、いくつかちょっと問題があって、その問題の一つが素材の問題ですね。3D プリンターで出力するフィラメントの素材なんですけれども、もちろんいろんな樹脂を出力できるものは今たくさんあるんですけれども、その中で車の中で使用できるものっていうのがもしかしたらちょっと難しいのかなっていうふうに感じました。っていうのが、車の中っていうのはこう熱の問題だったりとか振動の問題だったりとか、あと難燃性である、燃えにくいよっていうものだったりする必要があるっていうのがいろいろ調べていく中で分かったっていうのがありまして、もちろん ABS 樹脂を射出することができるプリンターもありますし、もちろん私のアマチュアであったりとか、一般コンシューマー向けのですねモデルでもあるのは分かったんですけども、その ABS の樹脂の素材だったりとかが本当にその私が設計するモデリングで出力して、その振動だったり強度だったりとか耐えられるかなっていうのがあったんで、それがあったんでちょっとね 3D プリンターで出力するのはちょっと一旦断念しておこうかなっていうふうに思いましたね。あと何よりですね、私自身のモデリング能力が極めて低いというところもあってですね、あそこにこうぴったり合うような形状のモデリングができるかどうかっていう問題も大きくありましたね。なので 3D プリンターでの出力は一旦諦めて、動画でご案内したようにアルミのパネルと、L 字のアングル材で製作するという方向にスイッチしました。で形状自体はパネルだったりとかアングルで、製作することができるんですけど、表面をどうしようかなっていうことですね。で当初は塗装を考えたんですけれども、塗装したもの、特にアマチュアが塗装したものを車内に置いとくっていうのは結構危険で、危険っていうのは別にいきなり燃えるとかそういうことじゃなくて、匂いだったりとか、あとこう使ってるうちにこう剥がれちゃったりとかねするとちょっとみそぼらしくなっちゃうなっていうのがあったんで、それであれば比較的そういう心配の少ない仕上げにしたいなっていうのがあって、それで最終的にああいうたまたまシートカバーと同じ風合いのデニム生地を、手に入れることができたんで、その仕上げにしました。で動画の中でもちょっとありましたけども、間にこう黒いゴムのシート、あれは CR シートっていうものらしいんですけれども、多少ですね普通のゴムシートよりも耐熱性があって、確か100度ちょいちょいぐらいまでは、高温にも耐えられるよっていうことのようなので、あれを間に挟みました。で挟んだ理由っていうのは、パンチングメタルを使用したボディのところにいきなりデニム生地を貼っちゃうと、そのパンチングの模様が思いっきり出てしまうんですよね。であとエッジ部分っていうのも丸みを若干帯びさせたい、面を取りたいっていうんですかね。でゴムを巻き込むことによってそこの面が取れて、でデニム生地を巻きつければ、自然な丸みが出てくるかなっていうのもあったんで、ゴムシートを貼り込みました。パネル自体をそれで製作できたとして、それを車に装着する時にどうしようかなって思ってて、で当初からいろいろ考えていて、答えを出したのが純正のナビが入ってるボックスのボディに刺さるところ、爪とかが出ているところっていうのだけを切り抜いて、それに、自作したパネルをつけて装着すれば、車に取り付けられるんじゃないかなっていうところが発想できたので、ああいう形を取りましたね。で制作にあたって大変だったことがやっぱりいくつかあって、一つはですね、もともとはですねオーディオの選定で、コンチネンタルっていう、タイヤとかでは有名ですけれども、コンチネンタルから 1D のカーオーディオが出ていて、カーオーディオっていうのは見た目もすごいスッキリしてるし、それこそ80年代90年代の欧州車に合うようなデザインですごいスッキリしてていいなと思って、で
よくよく読んでいたらステアリングスイッチも対応してるよっていうのがちょっと書いてあったんで、これはいいやっていうことで購入したんですね。で実際配線して試してみたらですね、ステアリングスイッチは対応するんですけども、ほんと一部しか対応してなくて、むしろもともとは欧州車の、ステアリングスイッチの機構に対応しているのであって、国産のものには対応してなかったっていうのが後で分かったんで、これは失敗したなということだったんですけども、でたまたま手持ちでですね、国産の、パイオニアの、ワンディンのカーオーディオを持っていて、それの型番調べたら、純正のステアリングスイッチに全て対応しているよっていうことが分かったんで、急遽そちらにスイッチ切り替えて、制作を進めましたね。なので本当はですね、見た目がすっきりしたコンチネンタルのカーオーディオを使いたかったんですけども、それが使えなかったのがとても残念だったかなというふうに、思っています。それと何より大変だったのが、パネルの造形ですね。車ね触られる方だとご存知だと思うんですけれども、車ってこう設計通りに製作されているものだと思うんですけれども、実物って結構チリが違うというか、私の車の場合だと、純正のナビが入っていたボックスを取り外したところの寸法っていうのをいろいろ測ったりとかして製作したんですけども、いざはめるとですね、左右で微妙に高さが違ったりとか、奥行きがちょっと違ったりとかしていて、なかなかですね、設計した通り、計算した通りにはまらないんですね。で、はまったはいいけれども、チリが合わなかったりとか、こっちが浮いちゃってこんなになっちゃったりとかして、見た目が非常に良くなかったんですね。で、それの微修正、微調整にめちゃくちゃ時間かかっちゃって、それだけでも多分延べで3日ぐらいかかったかと思うんですね。っていうことで、かなりそこが苦労したとこでしたね。それ以外はオーディオの構成自体はとてもシンプルで、ワンディンオーディオに Bluetooth で音声を飛ばすだけなので、本当にシンプルな構成だと思うんですね。ただオーディオを移設するんでね、延長ケーブルを作ったりとかはしたんですけれども、それ自体もただ延長してるだけですし、難しいものは何もないですね。線を延長するだけの線を作って、あとラジオのアンテナケーブルは延長ケーブルを購入してっていう形になってますけれども、それを使えば移設自体はそんなに難しくなかったんで、それは、ある程度想定通りにできたかなというところですね。でも造形っていうのはなかなか難しいもんですね。同年代ぐらいの方で昔から車触っていた方だったらお分かりかと思うんですけど、特にね走りが好きな方だったりとかすると、2ディンあるオーディオの1ディン分をですね、なんかメーターを仕込んでみたりとか、何か別のね純正でない何か造形のものにしたりとかっていう時に、だいたいアルミのパネルを切り出してそこを固定して、メーター入れるなり、なんか仕込むなりしたっていうのはあったかと思うんですけども、あれは平面なんですよね。で、今回私やったのは本当に3次元のものなので、造形がもうとにかく大変で、なんていうんですかね、朝6時ぐらいに起きてですね、歯磨いて顔洗って6時半ぐらいからですね制作始めて、夜中の2時ぐらいまでずっと調整してたりとかですねいうぐらいですね、私にとってはちょっと大変な作業でしたね。ああいう造形造作が慣れてらっしゃる方だったらね、もう本当1日もかからずにああいう形は作れるんだと思うんですけども、私はそこら辺のスキルが多分あまりないので、だいぶ時間かかってしまったんですけれども、それでも一旦はまとめることができたかなというような感じですね。で、ただですね、今一旦仕上がって動画にアップしてご覧いただける状態にはしたんですけれども、個人的にはですね、やっぱり仕上げがちょっと気に入ってないので、実は今2号機を制作しています。で、2号機はですね、もうちょっと、強度のあるアルミパネルを使って制作していて、1号機を作ってるので、勘どころもだいぶあるので、だいぶスムーズに作れるし、今のよりももっとフィッティングのいいピ
ったりしたものでかつ収まりのいいものが作れるかなっていうふうに思ってるんですけども、それに加えてですね、当初考えていた 3D モデリングして 3D プリンターで出力できるようなものも今作業としては進めています。でやっぱりですね、アルミのパネルで作るっていうのは別に悪くはないかなとは思ってるんですけれども、なんていうんですかね、一品物になっちゃうんですよね。でやっぱり修正して作り直したりするときにゼロから作るっていうのはとっても大変で、 3D データがモデリングデータがあればここの角だけちょっと修正してとか爪の位置をここだけちょっと直してとかっていうのがやれば全部作り直す必要がないんですよね。で出力プリントすれば、時間をかければ出来上がってくるものなので、やっぱり今時そっちの方がですね利便性も高いですし、いろんな面で使い勝手がいいかなっていうふうに思ったんで、ちょっと今 3D モデリングをしてプリンターで出力できるような、準備というか、作業をしているところです。なかなかですね、パネルをつけるっていうことに興味のある方は多分いらっしゃらないと思うんですけども、手軽にああいうものは作れるっていうものは面白いなっていうふうに思いますので、そんな面を含めてですね、モデリングできたりとか出力できたりしたらまた別の動画でご案内していきたいなというふうに思ってますね。ということで最後までご視聴ありがとうございます。この動画もしよろしければ高評価のボタン、それからぜひぜひチャンネル登録もよろしくお願いいたします。ということでまた次の動画でお会いしましょう。Sometimes you fall, sometimes you fall, sometimes you fall.